行くぞ。お前らごときにわしが。これで終わりだ。やるな。力がみなぎってくる。やるな。レイガルド帝国に栄光あれ。どこを見ている。覚悟。どう。
傷を癒したまえ。これ以上支えきれません。しまった、リアナが危ない。みんなこれで終わりだ。目がくすむ。お願い、この国から出て行って。勇敢なお嬢さんだ。だが自分の技量を考えた方がいいぞ。てめえが遠流兵団のバルガス将軍か。その実力が噂通りか試させてもらうぜ。望むところだ。だがその前にお前の名を名乗ってもらおうか。抜かせ。俺はローガ。てめえの首は俺がもらった。はっ、
若造が名前かの者の傷を癒したまえ。私についてこれるか。邪魔はさせん。なんという。わしにここまで深手を負わせるとは。これに耐えられるかな。だー。